皆さん、こんにちは。今回は非常にセンシティブなテーマにスポットを当てます。それはいじめの加害者と言われる芸能人についてです。芸能界で成功を収め、多くのファンを持つ彼らが過去にいじめに関与していたという告発は時に大きな波紋を呼び起こします。この動画では具体的な事例を取り上げながら、いじめ加害者として名指しされた芸能人たちがどのようにしてこの問題に直面し対応したのかを探ります。彼らの過去がどのように暴かれ、メディアやファンの反応がどのようなものだったのか、そしてそれが彼らのキャリアや公的なイメージにどのような影響を与えたのかを詳しく見ていきます。また彼らがその後どのような行動をとったのか、謝罪や償いのための取り組み、そして再び信頼を取り戻すための努力についても掘り下げます。さらにこのような問題が芸能界全体や社会に与える影響についても考察し、いじめ問題への理解と対策についての意識を高めることを目指します。視聴者の皆さんにはこの動画を通じていじめの深刻さやその後の影響について考え、より良い社会の実現に向けて一歩を踏み出すきっかけとなることを願っています。黒木瞳さんは日本の女優、タレント、司会者、歌手、映画監督です。元宝塚歌劇団月組のトップ娘役としても知られています。現在所属事務所はポエムカンパニーリミテッドで、2011年10月11日より所属しています。黒木ひとみさんは福岡県八女市黒木町出身です。芸名黒木ひとみは出身地の黒木町にちなんで、同郷の作家である五木ひろゆきさんが命名しました。宝塚歌劇団退団後も黒木ひとみさんはテレビドラマ、映画、舞台、司会業、歌手活動など幅広い分野で活躍しています。女優の黒木ひとみさんの娘である一時智子さんが青山学院中等部で壮絶ないじめ事件の首謀者だったと報じられています。一時智子さんは青山学院初等部時代には逆にいじめを受けていたと言われています。その理由としては、学校で禁止されている車送迎を連日ジャガーで行っていたことや、非常に豪華な仕出し弁当を持たせていたため、浮いた存在として目立っていたからだと言われています。その後受験を経て青山学院中等部に進学した際には、同級生たちからあれが黒木ひとみさんの娘なんだと羨望の眼差しで見られるようになりました。これがきっかけで一時智子さんは仲間たちと徒党を組み始め、次第に見た目が垢抜け、言葉遣いも乱暴になっていったと報じられています。いじめ事件の具体的な内容として、一時智子さんと仲間たちは取り巻きの男子生徒に2万円を渡し、ターゲットとなった女子生徒をレイプするよう指示したとされています。男子生徒2人は女子トイレの個室に侵入し、1人が女子生徒の服を脱がせ、もう1人がその様子を動画撮影したとされています。この事件の結果、実行犯である男子生徒2人は退学処分となりましたが、首謀者とされる一時智子さんや仲間たちは数日の停学処分で済みました。また被害者の女子生徒も不当に停学処分を受けたと報じられています。このいじめ事件に対する黒木ひとみさんの対応についても多くの批判が寄せられています。報道によれば、黒木ひとみさん夫妻は学校に多額の寄付金を出し、娘の処分を軽減させたとされています。また事件が公にならないよう圧力をかけたとの指摘もあります。黒木ひとみさんはこの事件に関する具体的なコメントは出していませんが、多くの人々が事件の背後にある真相を知りたいと考えています。この事件に対する世間の反応は非常に厳しいものとなっており、黒木ひとみさんの事件後の対応に対して批判する声が多数上がっています。多くの人々が娘のいじめ事件を思い出すと嫌な気持ちになるなどと述べており、黒木ひとみさんに対する印象が悪化している状況です。インターネットやメディアでは黒木ひとみさんの責任や一時智子さんの処分の甘さについて議論が巻き起こり、これが黒木ひとみさんのキャリアやイメージに与える影響は計り知れません。また他にも黒木ひとみさんと柴崎コウさんは2002年に放送されたドラマ「グッドラック」で共演しましたが、撮影中にトラブルが発生したため、それ以降は共演していないとされています。具体的には黒木ひとみさんが普段から新人女優に肩もみなどを強要していたことが問題となりました。柴崎コウさんにも同様に肩を揉むよう伝えましたが、柴崎コウさんがそれを拒否したことによりトラブルがヒートアップしたとされています。
黒木ひとみさんは後輩女優に対して厳しい態度を取ることで知られており、この出来事はその一例と言えるでしょう。柴崎コウさんが肩もみの要求を拒否したことに対して黒木ひとみさんが不快感を示し、現場の雰囲気が悪化したことが報じられています。このトラブルが原因で2人はそれ以降共演することがなくなったとされています。このような問題は社会全体にとっても大きな関心事であり、いじめ問題への対応や教育現場での公平性についての議論を呼び起こしています。石川さゆりさんは日本のアイドル、演歌歌手、女優です。所属音楽レーベルは定築エンタテインメントで、所属事務所は個人事務所のさゆり音楽社です。石川さゆりさんはその力強い歌声と表現力で多くの人々に愛される演歌歌手として知られています。また女優としても数々のテレビドラマや映画に出演し、多彩な才能を発揮しています。石川さゆりさんには後輩をいじめるという噂が根強く存在しています。特に浅田美代子さんをいじめていたという話がありますが、詳細については不明です。さらに松田聖子さんが紅白歌合戦の舞台裏で石川さゆりさんにいじめられていたと暴露したという情報もあります。石川さゆりさんは相手によって態度を変えるタイプであるとの見方もあります。身内や後輩にはきつめに当たることがあるという話があり、松田聖子さんも時折石川さゆりさんが怖いと発言しているそうです。こうしたエピソードから石川さゆりさんが意地悪で後輩をいじめているという噂が生じています。石川さゆりさんは厳しい一面を持つ人物と捉えられることが多いようです。周囲の人々から見ると時にはその厳しさが意地悪やいじめと見られることもあるのかもしれません。プロフェッショナルな環境では厳しさが求められる場面も多々あります。そのため石川さゆりさんの厳しい態度がいじめと誤解されることもあるのかもしれません。いずれにせよ噂の真相については明確な証拠がなく、ただの噂に過ぎない部分もあるようです。小川智子さんは日本の女優および歌手です。広島県広島市生まれで東京都北区で育ちました。1970年前後には人気アイドル歌手として有名になり、多くのヒット曲を生み出しました。その後1980年代にはテレビドラマ金曜日の妻たちへなどに出演し、女優としても広く知られるようになりました。1990年代には幸福の科学の関係者としても知られるようになり、その活動が話題となりました。小川智子さんが和田アキ子さんに対して行っていたいじめの内容は多岐にわたるものでした。まず小川智子さんは和田アキ子さんの髪の毛を切ったり服を破いたりするなど身体的な嫌がらせを頻繁に行っていました。このような行為は和田アキ子さんにとって直接的な肉体的苦痛を伴うものであり、同時に精神的なダメージも与えていました。髪を切られたり服を破かれたりすることは若い女性にとって非常にショックであり、自己評価や自信に大きな影響を及ぼします。さらに小川智子さんは和田アキ子さんの私物を無断で持ち去るなど、物を壊したり盗んだりするいじめも行っていました。このような行為は和田アキ子さんの日常生活に直接的な影響を与え、安心して物を持ち運ぶことができない状況を作り出していました。私物を壊されたり盗まれたりすることは物理的な損失だけでなく精神的なストレスも引き起こします。また小川智子さんは周囲の人々に和田アキ子さんの悪口を言い広め、和田アキ子さんを仲間外れにするなどの人間関係を壊すいじめも行っていました。このような行為は和田アキ子さんが孤立し精神的なストレスを抱える原因となりました。周囲の人々との関係が悪化することは職場や学校などの集団生活において非常に辛いことであり、和田アキ子さんのメンタルに深刻な影響を与えます。さらに舞台の上でも小川智子さんは和田アキ子さんに対する嫌がらせを行っており、これが原因で2人は共演 NG になるほどの確執が生じました。舞台やテレビ番組での嫌がらせは和田アキ子さんにとって公の場での屈辱を伴うものであり、そのプロフェッショナルなキャリアに対しても大きなダメージを与えました。実際にバラエティ番組で共演した際、小川智子さんが和田アキ子さんの顔をつかむなどの行為を行い、和田アキ子さんは苦笑いするだけで何もリアクションできなかったというエピソードもあります。これは
小川智子さんが和田アキ子さんに対して行っていたいじめの一環として捉えられています。和田アキ子さんはこのような嫌がらせに対して抵抗することができず、その場で我慢するしかなかったことがうかがえます。和田アキ子さんは共演のたびに小川智子さんからいじめを受けたことで、一人でトイレに隠れて泣いていたとされています。これは当時の和田アキ子さんの心情を考えれば当然のことであり、どれほど深く傷ついていたかがうかがえます。小川智子さんのいじめが明るみに出た後、芸能界から干される結果となりました。このいじめ問題は小川智子さんのキャリアに大きな影響を与え、評判を著しく損なう結果となりました。いじめ行為が原因でどれほどの代償を払うことになったかを示しています。4. 東山紀之。東山紀之さんは日本の実業家、芸能プロモーター、元俳優、元歌手、元タレント、元司会者です。男性アイドルグループ少年隊の元メンバーであり、愛称は東です。本名も東山紀之です。現在スマイルアップ、旧ジャニーズ事務所の代表取締役社長を務めています。東山紀之さんの妻は女優の木村佳乃さんで、2021年5月時点ではジャニーズ事務所当時に所属するアーティスト、タレントの中で最年長者となっていました。1980年代前半にジャニーズジュニアとして活動していた佐藤氏、亀井が週刊文春の取材に応じ、当時同じくジャニーズジュニアだった東山紀之さんから陰湿ないじめを受けていたと告白しました。元ジャニーズジュニアの証言によると、東山紀之さんは佐藤氏に対していくつかの嫌がらせを行っていたとされています。まず佐藤氏はうんこというあだ名をつけられていました。これは青山の小葉信義美容室でパーマをかけた際に、もみあげ部分にパーマがかかりすぎたことが原因でした。東山紀之さんは佐藤氏をうんこみたいだなとからかい、そのあだ名をつけました。さらにレッスン上のホワイトボードに佐藤氏の似顔絵を描き、もみあげの部分にうんこを描くなどの嫌がらせも行っていました。また佐藤氏は東山紀之さんからビンタを受けたこともあります。ある日ジャニー喜多川さんが運転する車の助手席に座っていた佐藤氏は、後部座席に座っていた東山紀之さんに対して、今日入りました佐藤ですと挨拶しようとしたところ、突然ビンタされました。この行為の理由について佐藤氏は当初理解できませんでしたが、後にジャニー喜多川さんが助手席にお気に入りのジュニアを座らせる習慣があり、それを東山紀之さんが心よく思っていなかったのではないかと推測しています。さらに東山紀之さんの性格についても、すごくひん曲がっていると指摘されています。また別の元ジャニーズジュニアは、東山紀之さんが近くにいた際にジャニー喜多川さんから性的加害を受けていたことを証言しています。その証言者は東山紀之さんがこの事実を知っていたはずだと主張し、東山紀之さんの会見での発言を嘘と糾弾しています。東山紀之さん自身はパワハラを感じた人がいたかもしれないと認めつつも、自らの性加害については否定しています。このように複数の元ジャニーズジュニアから東山紀之さんによるいじめや加害の疑惑が指摘されており、今後の調査が注目されています。これらの証言は東山紀之さんの過去の行動についての信憑性を問うものとなっており、現在の立場や活動に影響を与える可能性があります。5. 川村香織。川村香織さんは日本のロック歌手で、本名および旧芸名は川村香織です。モスクワ生まれです。父は歴史学者の川村すぐるさん、弟は俳優の川村忠さん、娘はモデルおよび DJ のカリコミルチアさんです。川村香織さんはその個性的な歌声とエネルギッシュなパフォーマンスで多くのファンに愛されました。乳がんを患いながらも闘病生活を続けながら音楽活動を継続していましたが、2009年7月28日に亡くなりました。川村香織さんは複雑な幼少期と青年期を経て多くの試練を乗り越えてきた人物です。その人生はいじめの被害者としての苦しみから、いじめの加害者としての過ちを経て、自己反省と成長へと至る道のりを描いています。ロシア人の母親と日本人の父親の間に生まれた川村香織さんは、幼少期をロシアで過ごし、文化の違いを肌で感じながら育ちました。しかし小学校6年生の時に日本に帰国し、
新たな生活を始めることになります。日本の小学校に編入した際には純粋な日本人ではない、混血、ハーフといった言葉で同級生から揶揄され、いじめに遭うようになりました。私物は頻繁に隠され、教科書を破かれるなどの嫌がらせが日常的に行われました。一部の生徒たちは川村香織を殺す会と呼ばれるグループを結成し、給食にゴミや害虫を混入させるというひどいいじめを行いました。このような過酷な状況に直面した川村香織さんは次第に精神的に追い詰められていきました。いじめがエスカレートする中で川村香織さんは自殺を考えるようになりました。しかし自殺の方法がわからなかった。ある日自転車で下り坂を全力で飛ばし、そのまま飛び降りるという行動に出ました。結果として両腕を骨折する大怪我を負いましたが、後にこの行動についてなぜあんなことをしたのか自分でもわからない、でもとにかく逃げたくて限界だったと振り返っています。中学校に進学した川村香織さんは、驚くべきことに今度はいじめをする側の人間になってしまいました。裕福ではない家庭の子どもたちに対して夜な、臭い、バイキン扱いといった言葉でからかい、いじめを楽しむようになりました。自分よりも弱い人間を見つけていじめることで自分の居場所を作り、安心感を得ていたのです。川村香織さん自身はその行為は非常に楽しく感じられ、もっと言ってやりたいという気持ちにさえなった、胸が痛むこともなかったと語っています。しかし大人になった川村香織さんは自分の過去の行動を深く反省するようになりました。著書の中で、私は無実の人間をいじめたのだ、自分を守る、ただそれだけのために、一夜にして被害者は加害者になり変わるという最低の手本だ、誰よりもその辛さを分かっていてなぜ、でもそれしか思いつかなかったと書き、いじめられた経験がありながらも同じ行為を他人に対して行ってしまったことへの後悔と自己批判を綴っています。川村香織さんの人生はいじめの被害者としての苦しみと加害者としての罪悪感を経験しながら自己反省と成長を遂げた物語です。いじめが被害者と加害者の両方に与える深刻な影響を示しており、いじめ問題に対する社会全体の理解と対応の重要性を教えてくれます。六杉蔵。杉蔵さんは日本のロックミュージシャンおよび音楽プロデューサーです。ルナシー、 X ジャパン、ザラストロックスターズのギタリストおよびバイオリニストとして活動しています。愛称は杉ちゃんや杉様です。杉蔵さんはその独自のギタープレイとバイオリン演奏で広く知られており、数々のヒット曲やアルバムに貢献しています。ルナシーではバンドの中心メンバーとして活動し、 X ジャパンでは再結成後のメンバーとして世界的に活動を展開しています。杉蔵さんは自身の幼少期に受けたいじめが原因で性格が歪んでしまったと語っています。そのトラウマに苦しみながらも音楽に出会うことで救われ、自殺を考えるほどの深刻ないじめを乗り越えました。杉蔵さんの経験に共感する多くの人々からも声援が寄せられており、自身もその声に応えています。その後杉蔵さんはボクシングを始め、ボクシングが好きだったからよく喧嘩して、もうものすごいいじめっ子だったと過去を振り返っています。自身がいじめの加害者であった時期も経験しており、そのためいじめの被害者と加害者の双方の立場からいじめ問題に対する深い理解を示しています。杉蔵さんはまた教師のいじめへの対応の難しさにも言及しています。教師がいじめ問題にどう対処すべきかについては、自分と異なる考え方の人間をいじめる傾向があると指摘し、いじめが単なる個人間の問題ではなく社会的な問題として捉えるべきだと強調しています。自身の経験からいじめの深刻さを熟知しており、いじめ問題に対する理解と共感を示しています。杉蔵さんの語るいじめの体験は単なる個人的なエピソードにとどまらず、多くの人々にとっての教訓となるものです。7. 前田信輝。前田信輝さんは日本の男性ミュージシャンでバンドチューブのボーカルを務めています。作詞家、作曲家、音楽プロデューサーとしても活動しており、さらに歌手としての顔も持っています。神奈川県厚木市出身です。前田信輝さんはチューブのフロントマンとして数多くのヒット曲を生み出し、その力強い歌声とパフォーマンスで多くのファンに愛されています。さらに
馬手としても活動しており、多彩な才能と幅広い活動で知られています。前田信輝さんは過去にいじめの加害者だったことを自身で告白しています。前田信輝さんは学生時代、自身をドラえもんのジャイアンのような存在だったと語っています。クラスの中で人気者であり、毎年バレンタインデーにはチョコレートを10個以上もらっていたといいます。さらに遠足のバスで歌を披露するなど、明るく活発な性格だったことがうかがえます。しかし、そんな前田信輝さんにも暗い一面がありました。なんだかんだ理由をつけて必ずいじめるターゲットを見つけていたと前田信輝さんは告白しています。例えば、学校の近くに住む床屋さんの息子をいじめたり、好きな女の子に対しても悪口を言ったりしていたそうです。これらの行為は、人気者ゆえに自身の行動が許されると思っていたことが背景にあったのかもしれません。現在、前田信輝さんはチューブのボーカルとして日本の音楽シーンで活躍しています。エネルギッシュでカリスマ的なステージパフォーマンスは多くのファンから支持されています。しかし、過去のいじめ加害者としての一面も持っていたことを公にし、その経験を通じて自己反省を行っている姿勢も見受けられます。芸能界でも顔の広い人として知られる前田信輝さんですが、学生時代のいじめの経験を踏まえて、今後の活動においても多くの人々に対する思いやりや理解を示していくことが期待されます。8位、井原剛。井原剛さんは日本の俳優及び実業家です。 K-所属を経て、現在は個人事務所井原オフィスに所属しています。在日韓国人3世として生まれ、現在は日本に帰化しています。井原剛さんはその力強い演技と多彩な役柄で知られ、映画、テレビドラマ、舞台など幅広いメディアで活躍しています。井原剛さんは子供の頃にいじめの加害者だったことを公言しています。井原剛さんは小学6年生の時に転校し、新しい環境でいじめにあったことがきっかけで、自分を守る術を身につけようとしました。転校先でのいじめは大きなストレスとなり、自己防衛のために強くなろうと決意したのです。当時、純粋な日本人ではない、混血、ハーフといった理由で差別的な言葉を浴びせられ、私物を隠されたり教科書を破かれるなどの身体的、精神的ないじめに苦しんでいました。これらの経験が井原剛さんにとって深い傷となり、性格や行動に大きな影響を与えました。中学生になると、井原剛さんは自分がいじめの加害者側に回りました。そのいじめは非常に過激であり、今だったら問題になるくらいと自身が振り返るほどのものでした。何か言うとすぐ言い返してくるような憎たらしいやつには飛び蹴りしたりしてたね。それでそいつの親が来てすっごい怒られた。その親の帰っていく背中を見てて、怒られる理由はないやんけと思った瞬間、そいつの親のことも後ろからポコーンと飛び蹴りした。この発言からいじめに対してどれほど過激な態度をとっていたかがうかがえます。井原剛さん自身は後に、誰も味方がいないと思ったと振り返り、いじめの加害者になった経緯を説明しています。子供の頃の辛い経験がいじめ加害につながったことがうかがえます。いじめを受けることで孤立感を抱き、自分を守るために攻撃的な行動をとるようになったのです。これにより自分がかつて受けたいじめの被害者から加害者へと変わっていったのです。このように井原剛さんの過去の経験は、いじめ問題の複雑さと深刻さを物語っています。いじめの被害者が加害者になるという悪循環が存在することを示しており、いじめ問題に対する理解を深めるための重要な教訓となっています。過去の経験はいじめに苦しむ人々にとっての警鐘となり、いじめを未然に防ぐための啓発に役立つものです。旧木下隆之。木下隆之さんは日本のお笑いタレントおよび俳優です。お笑いコンビTKO のボケ担当として知られ、相方は木本武宏さんです。木下隆之さんはそのユーモアと独特のキャラクターで多くのファンに愛されており、テレビ番組や舞台でのパフォーマンスで人気を博しています。木下隆之さんは後輩芸人へのいじめ行為が問題視され、最終的に所属事務所の松竹芸能を退所に追い込まれました。この事態に至るまでには数々の問題行為が積み重なっていました。具体的には、木下隆之さんはオジンオズボーンの篠宮明さんに対して激しい怒りを見せ、
楽屋でペットボトルを投げつけるという暴力的な行為を行ったことがありました。これは篠宮彬さんをいじったことが原因であり、木下隆之さんの威圧的な態度が問題視されました。また木下隆之さんは後輩芸人たちから集めた飲み代を自分の懐に入れてしまうという不正行為を行っていたことも発覚しました。さらにクラブでは後輩芸人に女性をナンパさせるなど、後輩に対する指導の範疇を超えた行動を強要していたとされています。これらの行為は後輩芸人たちに対して大きな精神的負担を与えたことは想像に難くありません。また木下隆之さんは後輩芸人に対して電話で怒鳴りつけるという行為も常態化していました。これらの行動が積み重なり、松竹芸能は木下隆之さんの行動を重く見て、2018年10月から事実上の謹慎処分を下すこととなりました。しかしその後も木下隆之さんに改心の兆しが見られなかったため、2019年1月に円満退所という形で事実上の解雇に至りました。木下隆之さん自身はこれらの行為について自分の弱さとして反省の意を示し、篠宮彬さんには直接謝罪し和解を図りました。しかし松竹芸能の関係者は度重なる悪行に愛想を尽かしたとコメントしており、木下隆之さんの行動が長期間にわたり問題視されていたことがうかがえます。一方で木下隆之さんの母親は、いじめにあっていても一言も私に言わない、辛抱強い子ですと木下隆之さんを擁護するコメントを残しています。しかし事実関係としては木下隆之さんのパワハラ的な行為が問題視されたことが明らかになっており、母親の発言とは裏腹に木下隆之さんの行動が多くの人々に影響を与えたことがわかります。この一連の出来事は芸能界における人間関係の複雑さと、いじめやパワハラが持つ深刻な影響を改めて浮き彫りにしました。小山田圭吾さんは日本のミュージシャンです。1989年にフリッパーズギターのメンバーとしてデビューしました。フリッパーズギターはその斬新な音楽スタイルとユーモラスな歌詞で人気を博しましたが、1991年に解散しました。その後約2年間のブランクを経て、1993年よりソロユニットコーネリアスとして活動を開始しました。コーネリアス名義でリリースされた作品は独自のサウンドと革新的なプロダクションで国内外で高く評価されています。小山田圭吾さんは第51回グラミー賞で最優秀サラウンドサウンドアルバムにノミネートされるなど、国際的にもその音楽性が認められています。小山田圭吾さんのいじめ問題は複数の側面から成り立っています。小山田圭吾さんは過去にいじめっ子だったことを公言しており、1990年代の雑誌インタビューで知的障害のある友人に対して言ったいじめ行為について語っていました。当時いじめてた、結構今考えるとほんとすっごいひどいことしてたわ、この場を借りてお詫びします笑だって結構ほんときついことしてたよと自慢げに話していたのです。この発言に対してその神経を疑う声が多く上がりました。具体的には小山田圭吾さんは知的障害のある友人を箱に閉じ込め、黒板消しの粉をかけるなどのいじめ行為を行ったとされています。しかしその後のウェブ上での書き込みや議論において当初の発言が歪曲され、過剰に拡大された側面があったことも指摘されています。2021年9月小山田圭吾さんは一部のいじめ行為を認めつつ、目撃談を語ってしまったと発言の一部を否定しました。この発言はいじめ行為の一部を目撃しただけでなく、自身が加害者として関与していたことを示唆していましたが、どの程度の関与だったのかについては明確にされていません。当時の学生時代から1990年代のインタビュー、2000年代以降のウェブ上での拡散といじめ問題をめぐる言説は複数の局面を経て形成された複雑なものでした。小山田圭吾さんのいじめ発言は1980年代に確立されたいじめは自殺の原因になりうるという社会的な認識と結びついて大きな問題視された側面がありました。小山田圭吾さんのいじめ行為自体とその後の言説の歪曲や拡大、そしていじめ問題に対する社会的な文脈が複合的に影響し、この問題が大きな騒動に発展したと考えられます。この発言や行動が社会に与えた影響は大きく、
いじめ問題の深刻さを改めて浮き彫りにしました。11松本人志。松本人志さんは日本の元お笑いタレント、漫才師、俳優、司会者です。お笑いコンビダウンタウンのボケネタ作りを担当し、相方は浜田雅俊さんです。兵庫県尼崎市出身で吉本興業に所属しています。愛称はまっちゃんです。松本人志さんはその独特な笑いのセンスと鋭いツッコミで多くのバラエティ番組や漫才で人気を博しています。ネタ作りの才能とパフォーマンスは多くの視聴者に支持され、ダウンタウンとしての活動を通じて日本のお笑い界に大きな影響を与えてきました。妻は元タレントの伊原凜さんで、プライベートも含め多くのファンに愛されています。松本人志さんは2021年11月に自身のツイッターで、小学校時代の五箇田というクラスメートに関する思い出話を突然投稿しました。このツイートは過去に言ったいじめについての告白であり、大きな反響を呼びました。岡田さんは足が悪く、松本人志さんは当時何度か彼をいじめていたと告白しています。しかしある日、気まぐれで岡田さんの家に遊びに行った際、岡田さんの母親が大変喜んで松本人志さんを迎え入れてくれました。母親は息子のクラスメートが遊びに来てくれたことに感謝し、ありがとうね、仲良くしてあげてねと嬉しそうに何度も松本人志さんに言いました。この出来事について松本人志さんは、友達でもないくせにその家に行き歓待されたことに強い罪悪感を抱いたと振り返っています。おばちゃん、俺岡田のこといじめたことあるって言えなくてねと述べ、当時の苦しい心情を明かしました。さらに、岡田がお母さんの前で俺と親友のふりをしたのが切なくて辛くて、俺心の中で岡田とお母さんといろんなもんに何度もごめんなさいって思って、でも岡田とはその後も友達ってわけでもなかったなと苦い思い出を語りました。この思い出話は3回に分けてツイートされ、各ツイートは約4000件リツイートされるなど大きな反響を呼びました。ネット上ではこの告白に対して賛否両論の意見が寄せられました。肯定的な声の中には、何度もごめんなさいって思って、それを今でも気にしている松本さんって優しいんですよね、松本さんみたいな思い今いじめてる子たちって感じないんだろうなという意見がありました。しかし一方で、足が悪いクラスメートをいじめていた経験を下り顔で語っちゃう神経がよくわからない、いじめを美談のように語るのは腹立つだけといった否定的な意見も見受けられました。このように松本人志さんの過去の行動に対する評価は大きく分かれました。さらに松本人志さんの代表作の一つである働くおっさんシリーズにも、いじめの構造が反映されていると指摘されています。このシリーズは弱者を徹底的に嘲笑うような内容で、いじめの加害者側の笑いを具現化しているとの批判があります。松本人志さんの笑いはいじめる側の笑いであり、いじめを肯定する笑いだと一部で指摘されています。これらの批判を受け、松本人志さんの笑いのスタイルや過去の行動についての議論が再燃しています。12吉川晃司。吉川晃司さんは日本の俳優、ロックミュージシャン、シンガーソングライターであり、固定智康さんと共に組んだバンドコンプレックスの元メンバーでボーカルを務めました。吉川晃司さんは1980年代にソロデビューし、そのパワフルな歌声とカリスマ的なステージパフォーマンスで一躍注目を浴びました。1988年には布袋寅泰さんと共にコンプレックスを結成し、数々のヒット曲を生み出しました。現在は自身が設立した株式会社アクセルミュージックエンターテイメントの代表取締役社長を務めております。吉川晃司さんは中学時代、上履きをカッターで切られたり、空気銃で撃たれたり、家のガラスを割られるなどのひどいいじめを受けていました。しかし吉川晃司さん自身は、これはあと数年したら終わるだろうなと冷静に受け止めていたようです。このような過酷な状況にもかかわらず、冷静さを保ち、いじめが一時的なものであると認識していました。そんな吉川晃司さんには別の側面もありました。ある時、クラスの女子生徒が吉川晃司さんのことを好きだという話が広まりました。その際、恥ずかしさからその女子生徒を散々からかってしまったのです。吉川晃司さんは後に、今になって思い起こしてみると、
あれは劣気としたいじめだった。そのことはずっと気にかかっている。あまりにも遅すぎるけどごめんなさいと語り、過去の自分の行動を深く反省しています。このエピソードはいじめられる側の辛い経験を持ちながらもいじめをしてしまう立場にもなってしまった吉川晃司さんの複雑な心情を浮き彫りにしています。いかがでしたか？芸能界でもいじめの加害者とされる芸能人が存在します。彼らの行動はしばしば公に明るみに出され、社会的な非難や批判を浴びることがあります。いじめは被害者にとって深刻な心の傷を残すだけでなく、加害者自身もその行動の責任を問われるべきです。いじめの加害者とされる芸能人が表面化すると、彼らのファンや支持者からも失望や憤りの声が上がることがあります。彼らの行動は芸能活動だけでなく倫理観や社会的責任にも影響を与える可能性があります。芸能人であってもいじめは絶対に許されるべきではありません。社会全体がいじめの根絶と被害者へのサポートに向けて努力することが重要です。加害者である芸能人もその行動を反省し、被害者や社会に対して誠意を示すことが求められます。いじめの加害者とされる芸能人の存在は社会的な問題として真剣に取り組む必要があります。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。